はい、よもぎでございます。お久しぶりでございます。お待たせしました。やるやる詐欺をしてたあの YouTube 登録者様が100人単位で増えた時にプレゼント企画してたんですが、500人達成したプレゼント企画を最後に600、700、800とちょっとサボってたので、まとめて、プレゼント企画をさせていただきます。お待たせしました。今回この動画はその応募の説明をさせていただく動画となっております。大事なことあるのでちゃんと聞いて応募してくださいね。まずは応募条件なんですが、プレゼント発送のために、あなたの、あなたのっていうか当選した方の住所とお名前を教えていただける方、あと、発送プレゼントの応募は日本国内のみなので、海外には発送しません。で、そのプレゼントさせていただくのはトレイになるんですが、そのトレイは私が設計して 3D プリンターで作ったものなので、市販品みたいなのとは精巧さがちょっと違うし、粗い部分もあるので、その点ご了承いただける方ってなってます。はい、では応募期間なんですが、もうこの動画を見ていただいてる瞬間から、5月23日火曜日23時59分まで、水曜日になったらもう応募締め切ります。で、その当選発表はその週の金曜日26日の夜にまたね、抽選の動画を上げさせていただくので、その動画で当選者さんを発表させていただきます。はい、で応募は必ず、この動画の概要欄にある応募フォームからお願いします。いつもね、ツイッターとかインスタとかね、 DM で合言葉とかお名前とかを、応募っていう感じで DM される方いらっしゃるのですが、説明しているのになんで見てくれへんやってちょっと思っちゃうんですが、必ず応募フォームからしてください。じゃないとね、抽選の、なんていうのかな、抽選番号の割り振り具合とかもいろいろあって、で、いろんなところから応募されるとちょっとね、その方応募漏れみたいな、チョイス漏れみたいなのもあっちゃうんで、もう応募フォームのみとさせていただきます。いつもね、DM からしてくれる方ちらほらいらっしゃって、応募フォームからしてくださいねっていう案内をするんですが、そういうのもスルスルよ必ず応募フォームからお願いします。この動画の概要欄にね、応募フォーム貼り付けてるんで、そこから行ってください。はい、次、その応募フォームで、お名前と合言葉を書いていただきます。お名前は抽選の時に発表させていただくお名前なので、必ず、本名じゃないハンドルネームというか、公開ネット上に公開されても大丈夫なお名前にしてください。別にツイッターとかインスタとかで使ってる名前と同じじゃなくても大丈夫。なんていうのかな、ツイッターの名前を、こういう動画で発表されたくないっていう方やったら名前変えてくれてもいいんで、で、ツイッターから当選の連絡とかいただくときは、その応募フォームに書いてもらった名前ちゃんと書いてくれたら大丈夫なんでね、その必ずしもツイッターとかインスタの名前にしてくださいというわけではないので、公開されても大丈夫なお名前にしてください。で、合言葉もご自分で何か一つ決めて応募フォームに書いてください。それがあなたの合言葉、あなただけの合言葉になります。その応募フォームで書いてもらった名前と合言葉が一致して初めて、当選者の
確認みたいな感じになるので、名前と合言葉は絶対に、この応募フォームに書いて名前と合言葉は絶対に忘れないでください。必ず毎回ちょっと何やったっけってなる方がいらっしゃるんです。それでちょっとまあひらがなで何文字のかやつ書いてますよみたいなヒントを出して思い出すみたいなのとかもあるんで、まあ、必ずメモ取ってください。そんなその合言葉を忘れてしまうと、当選されてもご本人さんとは見なせないのでご注意ください。必ず応募フォームに書いた名前と合言葉覚えておいてください。はい。で、今回当選人数が30名様、ちょっとね600、700、800とちょっと抽選プレゼント企画をねサボってたんで、ちょっと当選人数を多くしてます。まあ、言ったら600人でプレゼント企画しました、当選人数10人です、でも応募人数まあ例えば50人でしたってなったら、何5分の1かえ、うん、50人で、うん、10人やって5分の1やけど、まあ、600、700、800で30名様当選人数増やしてるから、まあ言うと応募人数50人で当選人数30人やったら応募確率上がってると思うっていう感じで、多分その100人ごとにするよりは当たる確率は高くなってるかなと思います。まあ、ただその600、700、800って毎回プレゼント計画してたら、そう3回とももしかしたら当たる方もいらっしゃったかもしれないですが、まあ、その点はご了承ください。ごめんなさいね。で、その30名様に何が当たるのかっていうのをちょっと見せていただきますね。まずミニトレイ、これねちょっと梱包しちゃってるんですが、まあ、黄緑、ピンクと、この縦の白ラインは、白になってます。3色使った、ちょっと手の込んだ、春っぽいカラーのもの。あとは、ちょっとね、この4マス区切りになってる、ちょっとこれ半透明なので分かりにくいけど、4マス区切りになってるミニトレイ。これはまあ、仕切りのトレイ欲しいっていう声をお聞きして試作したものなので、販売はしないんで、まあレアものです。しかも結構このカラーリングも可愛いかなと思います。下がピンクで途中から紫になってるっていう、ちょっとミニ、あ、じゃあトレイ棚をね、レインボーの素材で作ったんですが、それの残りでちょうど色変わりのところでいい感じに色が出てる。こういうミニトレイ、小さいもの作るときにグラデーションの材料使っても全部が一色のところに当たってしまうことが多いんで、こういういい感じで色変わりするタイミングで作れた可愛いやつになってます。こいつとで、S トレイの4マス仕切りのタイプと S の1マス仕切りのタイプで、ちょっとまだこれ2つ作れてないんやけども、 M の4マス仕切りのやつをプレゼントしようかなと思っています。人数的には、5、5、3で10で、これが7っていう感じかなと思います。で、こういういつもねトレイ買ってくださった、1つとか2つとか買ってくださる方にはこのね箱に梱包して送ってるんですが、
もうすべて先にこう、まあ、梱包してテープも留めて、中何が入ってるか分からへん状態、もうこのすべてこの状態にして30名様にあのランダムで宛名貼っていくっていう感じにするので、まあ、どなたに何が届くかっていうのも、まあ、届いてからのお楽しみという感じになります。あた抽選でドキドキ、届いてドキドキみたいな二度おいしい的な感じやと思ってください。はい。で、これね、応募の受付順、あ、応募フォームに書いてもらって送信かけてもらった順番にあの応募番号を振っていきます。なので応募が早い方は小さい番号、早く応募してくださった方から 1,2,3,4 って振っていくんで、応募が早かった方は小さい番号で、まあ締め切りギリギリとかに申し込んでいただいた方は大きい番号になるかと思います。で、抽選アプリはいつも抽選で使ってるラッキードローっていうアプリがあるんですね。あのアップルストアとかグーグルストアにあるので、まあその使ってみてもらっても大丈夫、どんな感じの挙動するんやろみたいな感じテストで使ってください。あの過去数回の抽選ではなんとなく小さい数字が当選してるなっていうイメージがあったんです。前回はちょっとばらけた気がするんやけど、なのでまあその過去の抽選の動画の結果を見たり、実際このラッキードローっていうのをご自分で使ってみて、まあ、当選人数を、まあ、例えば応募人数を50だとか100だとかに設定して、で当選人数30に設定して、まあ、抽選してみてどんな感じで数字ばらけるんやろみたいな感じで何回もやってみて、まあ平均的にばらけるなと思えたらもう好きなタイミングで応募してもらったらいいし、若い番号にやっぱり寄るなって思うんやったら早めに応募してもらったり、まあ、今回は大きい番号来るやろうと思えたら遅めに応募してもらったり、でまあそのね抽選の結果をご自身で予想して応募のタイミングを測ってみてもらえたらなと思います。はい、ではあのたくさんのご応募お待ちしております。あの応募フォームは必ずね下の概要欄からお願いします。で現在登録者様が881人で、もうすぐ900人に達成するので900人のプレゼント企画も近いんですが、まあ、もう900人と1000人を、まあ、一緒にして、でまたちょっと今回のように当選人数を増やし、ちょっと当選品を豪華にしてみようかなと思います。なのでまだちょっとチャンネル登録してないという方いらっしゃったら、ぜひぜひチャンネル登録よろしくお願いします。というわけで、今回そのプレゼント企画でねプレゼントさせていただくもの、あの欲しいなと思われるものがあればぜひぜひ応募してみてください。でこの S の4マス仕切り、1マス仕切り、 M の4マス仕切りは、まあ、抽選終わったあと来月トレイ販売の時に受注なのか、まあある程度作って普通にトレイ販売の時と同じで販売するのかちょっと決めかねてはいるんですが、販売予定ではいてます。なので外れてしまった方でも来月トレイの販売お待ちください。来月のトレイ販売の時はこのカラーじゃなくなりますが、はい、外れた方も来月ぜひよろしく、気になる方はねぜひお願いします。いつもならここの高さがちょっと
12ミリなんですね。この高さがちょっと低いんですが、わかるかな、わかんないか低いんですが、この仕切りがあることによって結構強めに振らないと入らないというか、綺麗にはまらない気がして、強めに振るんやったらちょっとね、いつもよりこの高さ、いつも12ミリやとちょっと心もとないビーズがちょっと飛んでいくなって思ったので、ちょっとここをね3ミリ上げて15ミリにしています。すべてね、ちょっとなので通常よりも厚みが厚いんですよ。これやとわかる？微妙？わからんか。まあそんな感じで厚いんですが、先日販売させていただいたトレイダナは高さ20ミリかなまでいけたっけな、19やったかな、まあ忘れたけど、入るんでご心配なく。というわけで、たくさんのご応募お待ちしております。応募締め切りは5月23日の23時59分までとなってます。お名前と合言葉絶対に忘れないでください。ではお待ちしております。ありがとうございました。